イタリアのレストランに行くのがちょっと嫌だな。これはちょっともう初めてのデートだから、どうしても相手に好印象、いい印象を与えたいじゃないですか。ごく大きなハンバーガーこれで食べるとか、エバサキやこれで食べるとか、そういうのは勘弁してほしいよね。恋人はたくさん話したい、NG ですよ。私はたくさん話したいですよ。それがちょっと聞くだけ。この人大好きよ。でもシドニーさんは91ぐらいなわけだよ。シドニーが9もう9喋っててってうなずいてくれる人がいいわけで。バカウケしてるじゃん。MC の豆助です。よろしくお願いします。今回のテーマはこちらです。食と恋愛の本音スペシャル。いつもはですねプレゼン方式で喋ってもらってますが、今日は気ままに喋ってください。はい、皆さんよろしいですか。はい、はいはい、最初のテーマはこちらです。最初のデート、これだけは嫌だ。やだー。恋愛の、ね、最初のきっかけとしてね、最初のデートは何かしらあると思うんですよ。その中で、まあ、皆さんのここはこれまで嫌だったとか、ここは気をつけてるとか、まあ、そんな話をしていただければなと思っております。まずはね、以前ですねシドニーさんがこんなことを言ってたんで、ちょっと見てもらいましょうか。どうぞ。これ大好きなんですよ。何ですか。あの店とか使ったことないんですか。 No. 実は私の旦那さん最初のデート、うん、モスバーガーであ、そうなの。ダメよ、ダメ、はい、いいよ、いいよ、そうそう、それが長続き の、 こあの秘訣よ。だってさ、そこだからそんなお金高いの使われてたらさ、はいはい。だって、ね、一人さ、あの寿司職人と付き合った時、寿司ばっか食わされて嫌になったって言ってたじゃん。そうだった、そうだった、そう、うん、なんで毎日寿司ばっか食ってなきゃいけないんだって。私は、私の恋人、あの寿司屋さん、寿司屋さん優しいですけれども、でも毎日寿司食べない。いろいろ。でも彼は、No, どうぞどうぞ寿司食べて。でも毎日もう終わり。ごめんなさい。言ってたじゃん、もう毎日。終わり、ごめんなさい。俺は覚えてるよ。覚えてないよ。旦那さんとの最初のデートがモスバーガーで、うん、ものすごく怒ってたんだけど、でもその旦那さんと結婚してるからね。うんうんうん、はいはい、失敗から復活で復活したってことだよね。なかなか興味深いエピソードだったんだけど、はいはい、さあ皆さんどうですか。じゃあ誰から行きましょうか。ミシェルさんどうですか。出身イタリアなので、外国にいた時にあのイタリアのレストランに行くのがちょっと嫌だな。これはちょっと勝負かけたね、その彼のチョイスはどうかしてるね。ちょっとこいつが、まあ、なんか外国にあるイタリアンレストランのクオリティそんな高くないので、絶対そんな美味しくないから、あのなんでイタリアンのレストランに行きたいなんですか。なんかこれはめちゃくちゃなんかね、参考になるエピソードだね。うん、イタリア人が、ね、女性を口説きたかったらイタリアに連れてくなっていうさ。はい、なんかイタリアンの料理食べたかったら、じゃなんか私からあの、うん、紹介するのが、お前知らんだろっていうね。はい、でもみんな、ああ、この人イタリア人だからイタリアの料理食べに行きましょうか、うん、どういうこと。と思って、もうそれはいいアイディアと思いますか。ああ、いや、すげえ参考になった。うん、だそれ言ってみたらさ、ポンちゃんに、いやいや、美味しい中華のお店あるんだよって言ったら、それダメだ。
何？じゃそうでしょ。何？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 特に日本にある中華っていうのは本場の中国料理ではないのよ。うんうん、味が変わってますよ。そうだから、まあ、中国人の彼女だから僕が美味しいと思う中華料理を連れていこう、まあ、その気持ちを大変受け止めますけど。甘い。甘い。あ、そうね。そうそうそう。別にそのまあ彼が美味しいと思う料理もちろんいいんですけど、美味しいともちろんいいんですけど、でも初めてのデートだから、どうしても相手に好印象、いい印象を与えたいんじゃないですか。うんうんうん、でそこでなんかすごく大きなハンバーガーこれで食べるとか、レバサキやこれ食べるとか、そういうのは勘弁してほしいよね。なるほどなるほど。見た目が綺麗に食べるようなが、そういう方がいいですよね。いい女の子としては。わかります。なるほど。ああ、ミシェルさんもそこわかるね。じゃあさ、焼き鳥はどうなの？焼き鳥はもうちょっと若干こう、串に刺さってるから、あぐっていくよね。焼き鳥は NG、じゃあ。箸で串外せばまだ。まだこうしなくていい。まあね、あとね、それはなんか店の店主はやめてくれっていうマナー違反だっていう意見もあるんだけど、知ってる？知らなかった。一回刺したものを ほぐすから、すごく店の人は嫌がられる。ごめんなさい。でもそういう考えもあるよね。うん、それは取って食べるのか、直接串で食べるか個人の自由じゃないですか。そういう日本の決まりが多いのよ。まあ、個人の自由っちゃ自由、あんまりじゃないから、うん、日本の決まりが多いのよ。そういう、そういうの、例えばね、女の子が取ってほしいとか、そういうなんかビジネス場合あるじゃないですか。それ今のフェミニストから見ると、あ、そんな怒ってます。怒ってるよ。それそんなんいいじゃないか。翔子ちゃんはでもどうですか、最初のデート。ね、さっきあの、うん、ハンバーガー手羽先ガブッと、うんうんうん、あーって口開けんのは嫌だって言ってたけど、翔子ちゃんどうですか。そうですね、そういう気持ちもあるんですけど、あの私は結構こうおしゃべりなんで、おしゃべりしたいんです。一番最初のデートだから、やっぱりおしゃべりしたい、コミュニケーションしたいじゃないですか。何が好きなのとか、あの休みの日何してるのとか、いっぱいしゃべりたい方だから、まあそういうと、そういう意味で言ったら、ちょっとワイワイしゃべってても、あの、そのお店の雰囲気大丈夫な場所が嬉しい。あ、しゃべってもね。そう、あの、高級感めっちゃあって、その静かに。静かにしてちょっと緊張感があるようなところよりも、極端な話ファミレスとか行ってワイワイ喋って会話重視になっちゃう。いやだから一番そこ気になるのは、いや今ファミレスっつったけど、うん、ファミレス OK？ 最初のデートだよ。うん、うん、全然私なんか丸亀製麺とか行っても全然 OK。 丸亀製麺なんか15分ぐらいいたらもう出なきゃいけない雰囲気じゃない？あー、まあそうか、ゆっくり喋れないか。まあでも、うん、モスバーガーとかいいんじゃないですか。だから全然モスバーガーオッケーな人いたよ。オッケーオッケー。うん、で、あのさっきそのミシェルさんの話でイタリアのに詳しい人、その中国に詳しい人なのに、その人に俺のおすすめ連れてくよっていうの、なんかそれもすごいなんかちょっとあーって思ったことがあって、あの私が魚好きだから、結構その魚好きなんだったらさみたいなのが、あーなるほど、翔子さんのストロングポイントのところに乗っかってくるわけね。美味しい店知ってよって。だけどこれですよ。なるほど。はいはい、翔子さん最初のデートは会話いいけれども、うん、でも仕事の面接じゃない。だから、うん、例えば私、はい、デート、最初のデート、うんうん、もし彼はたくさん話す、うん、彼は恋人はたくさん話したい、うん、NG ですよ。私はたくさん話したいですよ。彼はずっと聞くだけ。この人大
いよ。いいですね。それすごい今、はい、すごい今あのドキッとしました。ちょっと気をつけなきゃいけないですね。それは。ムちゃんは何ドキッとしちゃったの今。いや、その彼も話したいんだったら、あの私ばっかり喋っててもあのってことですよね。その私は喋りたいで彼も喋りたいだったら、あの喋りたい同士がぶつかるから。それだとうまくいかないよねっていう意味かな、うん、それはちょっと気をつけなきゃないけないなと思いました。でもシドニーさんは 9-1 ぐらいなわけだよ。シドニーが 9喋っててうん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 ってうなずいてくれる人がいいわけでしょ。バカウケしてるじゃん。店はあれだったけど、私の Q を受け止めてくれる旦那さんに心を奪われたわけ。大事大事。すごいね。しょうこちゃんもじゃあ割とシドニータイプなわけだよね。そこかもしれない。そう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 。私が私が。聞いて聞いて聞いて。いやでもさ、ポンちゃんにしろ見せたら、まあ聞き上手の男の方がいいでしょ。だって基本的には。え、例えばじゃあ質問の仕方変えます。最初のデートで喋る割合どう意識しますしませんか。半分半分でいいと思います。はい、うんうんうん、もんちゃんどうですか。相手で喋ることはもし面白いければ、例えばすごくいろんなことをしてる方であれば、知的な男性であれば、うん、全然喜んで口聞いてます。勉強になるから。でもなんかずまあ、無意味でずっとなんかなんだかんだで喋るのはちょっと苦手。あ、面白いな。やはり話の内容によるんですよね。私意外にそんなに喋らないので、聞いてます。なるほど、そうなんだ。基本は私の好きな男性のタイプは年上の男性で、おじさんが好き。私は不倫願望みたいなように聞こえてたんだけど、気のせいだ。それ違う違う。不倫それじゃない。だからが、同じ趣味で喋れたらいいなって、そういう場合は全然相手の話を聞くんですよ。なるほど。その点ね、豆助先輩はね、いろんな技持ってるからね、基本50-50にしますよ。あとは俺の場合ネタもいっぱいあるんだけど、俺のネタは俺が知ってるから意外と楽しくないの、けど、あなたの話は俺は知らないから、こうなのしょうこちゃんってこう受け上手になった方が盛り上がるから、まあ、シドニーさんの9-1はさすがにちょっと受け止めきれないかもしれないけど、はい、99% 私かい。なんか99か、静かにできる人と付き合いたいです。静かに、沈黙も別に気にならない人が、はいはいはい、会話しながらもなんか心地いい感じがね。でも、もし私の恋人回転寿司行ったら、はい、もちろん私食べる。はい、もうちょっと好き。てかね、回転寿司行ったら絶対デートに向いてないと思うんだよね。最初のデートで回転寿司って絶対嫌だけどな。いい人ですよ。絶対嫌だよ、回転寿司なんか。焼肉も絶対俺連れてかないよ。親しくなったら連れてくけど。なんで焼肉ダメなの？焼肉もう焼くのに夢中になってるから、なんかートークを楽しみたいのに、まだ早いよとか言ってる、なんかやりとりじゃないところに夢中になりすぎるから、もう普通になんか注文して出されてワイワイやってるのがいい。あ、でもさっきミシェルさんがおっしゃったその静かな方と付き合う場合は、逆に焼肉の場合はみんな
2、うん、人もし静か、お互い静かだったら、そっちの方がいいかもしれないですね。なるほど。あ、ミシェルさんはじゃあ焼肉ありですか？でも焼肉一番最初のデートですか？焼き野菜。あ、焼肉行かないか、そもそも。ダメだ。この質問間違ってた。例えば。いや、わかんないんだけど、これは脈ある脈なし問題っていうのが多分、男側からするとあると思うね。つまり最初のデート誘いました男性が、うん、でいいよっつったから1回目のデートが成立したわけじゃない。その時点で1回目のデートの成立の時点でその彼に対する思いは何パーセントぐらい、彼氏候補として何パーセントぐらい、絶対付き合いたいを100とすると1回目のデートってどれぐらいのパーセンテージなのか。まあ、皆さんどうですか？ 10%。 ちゃんはどうですか？うん、興味ない人は行かないね。行ったら面倒なことになるから行かない。最初から。なので、行く時点はもう、うん、30? まあ、20、30ぐらい、ね。20、30ぐらい。で、まあ、1回ありましたと。うん。私なら、最初デートになったら、100%。付き合う。嘘。はい。最初のデートの前に、うん、多分、うん、2回か3回ぐらい喋ってて、なんか、うん、なんか、はい、お茶とかしてみたいなこと。うんうん、はい。でその時に分かります。すぐこの人いいかどうか。ああ、いい付き合おうかどうかみたいな。もうその時点で。だから最初デート。ダメな人だったら、うん、最初からうん、そんなに、うん、ってことだ、うん、好きじゃなかったな人。皆さんなんかここはちょっとチェックするなみたいなことって何かありますか？ポンちゃん行きましょうか。はい、何かあります？あ、食べ方綺麗かどうかは見ます、うん。その最後食べ終わったら、その食器の中に、例えばご飯チラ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 こうしてる男性が、うん、性格出てますね、そういう。なのでそこはちょっと綺麗に食べてほしいか、なんかまあ、うん、綺麗に食べてるかどうかは見てます、いつも。もうすでにもぐもぐしてるしょうこちゃんはどうですか？私もあります。なんか俗に言うくちゃらっていうんですか、口を開けて、まって食べる、口の中に入ってるものが見えたりとか、ね、はい、うん、するのがちょっと、あと音が鳴るのが嫌です、うん、そういうのはあるよね、気をあるある、気になっちゃいますね。ミシェルさんとかどうですか？多分同じことなんですね。うんうんうん。でもめっちゃ早く食べれるとかは、ちょっと、こいつ変な人だなと思っちゃいますね。なんか、俺は俺だな。俺は忙しい。こいつ早すぎる。あ、わかる。でもわかる。それはあるかもね。うん、こっちまだ半分なのに。仕事？うん。うん、そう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 。早すぎるやつで嫌だって、うん、まあ職業病の人もいますよね。わかります。なんかそうだから、だから定食屋は、うんうんうん、ね、最初のデートで行かないからいいけど、定食屋なんか行ったらもう早いからね、俺なんか、うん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 、なんかテレビ業界の人はみんな食べるのは早いんですよ、うん、早いよね、うん、はい、なんか AD やった時は、私めっちゃゆっくり食べてるから、ロケ車の中で、で先代に、うん、早く食べないと、みんな終わるから、なんか技術さんとか、うん、カメラマンとか食べ終わるから、うん、お前を待つ子供はないよってみたいな、うん、魚屋もそうですよ、もうみんな早いです、やっぱね、職業出ちゃうのかね、うん、お客さん来ちゃうからこの時に食べないと食いっぱぐれちゃう。あ、もう一つは、全部食べちゃったら、お金ない人のイメージです。はい、なんか貧乏くさいみたいなイメージになっちゃうから、
はい。それはちょっと、うん、そうですね、良くないです。もったいないんですけれども、全部食べたらとか、もう、あの、それは、なんか、1年間ぐらい食べてない。すごい、うん、それはちょっと、うん、まあ。みんな残すんですか？ちょっと。みんな残すの？うんうん、残すってこと？みんなじゃないんですけど、多分 70% ぐらいですね。ピザの、あの外のやつとか、うん、あのそうですね、ちょっともったいない。まあみんなじゃないんですけれども、ちょっとだけ考えちゃいます。昔の中国みたいな。うん、どうですか？なんかね、ここつい男のここをチェックしてしまうみたいなことありますか？最初は 1% 好き、誰でも恋人、旦那さんとか昔の恋人も最初は 1% 好き。もし上手、例えばたくさん会話ある、うん、もう終わりこのデート、うん、もし彼は旦那さんはずっと聞く会話なし、うん、すごくいいですよ。増える、多分 50% ぐらい増える。もし会話なし、はい、会話なし、はい、私の声ずっと聞くだけ。はい、ほんまによ、ほんまに。会話大好きよ。はい、会話大好きだからね。やっぱ会話が締めるポイントでかいよね、そういう意味で言うとね。どうですか、旦那さん、私うるさい？大事なのね。旦那さん言ってた今、私うるさい。でも、この時は、その時、最初のデート、はい。うん、うん、最初のデート。いいですよ。はい、会話みたい。もし、いい食べ物注文したら、プラス 1%。ああ、はい、メニューのチョイスも大事なのね。はいはい。もし旦那さんお酒飲む、うん、ゼロですよ。私だけお酒、はい、ビール大好きよ、ビール大好き。はい、もしたくさん飲んで、相手は飲んじゃダメなの。プラス 2.5% ぐらい。昔の恋人、寿司屋さん、彼は寿司毎日作るでしょ？なんで？I know、なんで？私毎日食べる。おかしいでしょ？もし彼は仕事回転寿司、問題ない。毎日食べる。でも、うん、豪華なレストランとか、うん、あんまり好きじゃない。あ、回転寿司の方がいいです。回転寿司の方が好きなんだ。たまには違うの食べたくなるけどね。中国終わったら回転寿司食べに行くわけよ。食べたくなった。んですね、食べたくなった。お腹すいた。回転寿司行こう。はい、行きましょう。はい。はい。